今日は、海にチャリ通に来ました。これからですね、もうお昼なんで、11時6分ちょっと、ご飯の準備したいと思います。こう暖かくなってきますとですね、やっぱりこうして、外に出たいわけですね。ご飯今日はですね、ファイヤーボックスで行きます。限られてしまいますし、店で、食事なんかねすれば別にザック背負って、チャリで走る必要もないわけなんですけど、やっぱりこうして、外で、適当に食べれるランチっていうのもどうしてもね気持ちがっていうか、そりゃお金出して美味しいものを食べる方が美味しいでしょうけども、そんなわけでこうして、外ランチするわけなんですけど、バイクがね、去年セロ250、さっぱり、当てられてお釈迦になりまして、どうにも移動時間が、なくなっておりまして、プレートこれいきます。なんていうかね、こう暖かくなってきますと、もうどうしてもね、やっぱりカットがしたいわけですよ。近場じゃなくてね、やっぱりもうちょっと遠くへも行きたいし、景色のいいとこでランチもしたいし、というわけでですね、実はこれはやっぱりとりあえずですね、クロスカブを注文しちゃいました。そうなんでね、カレーいきます。それがあと1週間ぐらいかな、入荷予定が、でちょうど年度代わりになり、今月末か入荷予定がね、という連絡をいただいているんですが、年度代わりちょうどねなんで、もうここまで待ったついでなんで、登録の方も、土日挟んでね、4月の3日4日かな、月曜日は、4日に、登録、税金2000いくらかね、原付2種は、ちょっと忘れましたが、2000いくらかのために、何日か登録を延期することにしまして、実際の稼働は来月からになりますが、30日に入荷かな。だから5日ほど、乗れない、日にちが5日間、ということなんですが、その間ちょっとね、後ろにバッグ箱かケースか、リ
ヤケースをつけたりとかね、もろもろ段取りできるものは前もってたり、オプション関係で、取っておいて、セットしようかなとか、思っておりますので、なかなかね1回にダダダってやってしまうとちょっとビデオ撮る間なかったり、するんで、少しずつ、していきたいと思っております。株はやっぱり株は株なんですけどね、どんな感じか。以前ね、スーパー株じゃないリトル株、1万円の中古ちょっと調子悪かったんで長いことは乗らんかったんですけど、あれ以来ですね、株は。今度は110cc、109cc なんで、少しは60キロはね鉄走行できるんで、と言ってもね、もうセロに比べたらね、やっぱり、もう排気量半分なんで、もう馬力も当然落ちるし、オフロードもそう大体がへったれなんで、オフもそう走ってなかったんですけど、私的にはあれかな、もう株で行ける範囲が限度かなって、そんな感じですね。なんでクロス株あたりがちょうどお似合いなのかもしれません。それでですね、おっちらおっちらと、またキャンプ移動しながら山登りしたいと思っております。とりあえずね、四国百名山とかもね、南の方、結構残してるんでね、あれちょっとバイクで、走りながらキャンプしながら、ちょっとやっつけたいなと、そんなことしながらですね、また九州の方とかもね、もう何十年行ってないんでね、九州の山もねちょっといくつか、攻めたいなと、思っております。関西とか中国地方とかもね、頑張っていくぞってそんな感じでありますが、今度、走らせん、っていうか馬力もないんで、とことこねのんびりツーリングしながら、慣れていきたいなと思っております。どうなるかは分かりませんが、一応そういうビジョンを立てておりますので、目標に向かって、頑張って成果を上げていきたいなと思っておりますので、応援よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。